はい、では始めたいと思います。皆さんこんばんは。レクセ二講師弁理士の能登美と申します。今日は初級向けのガイダンスということで、法律知識ゼロから弁理士試験に挑戦という題目で、約1時間くらいですかね、お話をさせていただきたいと思います。そうですね、私のことは、もしかしたらね、もともと知っておられる方もいらっしゃるかもしれませんけども、今日はほとんどの方はじめましてだと思いますので、今日のちょっとテーマにもねつながっていくんですが、簡単にちょっと自己紹介をさせていただいて、で、それからテーマのお話につなげていこうかなというふうに思っています。今日のテーマですね、法律知識ゼロからっていうことなんですが、私自身がもともと法律系の学部出身ではなかったので、まさしくこの状態で、弁理士に今なってるっていう形なんですね。で、私はもう大学出て、20年以上経ちますから、もうだいぶ昔、皆さんのそのね、年よりもね、だいぶもう昔になると思うんですけどね、今言ったら、こう知財っていう世界ってそんなにもうそのなんか知らないっていうよりも、割とこうメディアに頻繁に出てくる言葉になりましたけども、私が大学生の頃なんかもう全然その知的財産っていう言葉自体もあまりなくてですね、で弁理士なんか知らなかったんですよね、大学時代なんて。で、そんな中で特に私は弁理士を初めから目指していたわけではなくて、普通にもうメーカーに就職したんですよ。でメーカーに就職した時に、新人研修みたいなのがあって、で配属先、一応希望は出しているんですけど、私は広報の仕事をしたかったんですね。もともと新聞記者になりたくて、で、新聞社とかをこうちょっと回ってった中 で、企業の広報だったらと思って、で広報で取ってくれたものだとばっかり思ってたんですけど、結局蓋開けてみると知財部に配属されたんですよね。で知的財産部って私本当にもう素人で全く分からなくてですね、何するところなのっていう状態で始まったんですね、大学出てすぐ。でそれで知財の世界に入ったって形なんですけど、配属されたのがですね、今だと結構知財部大きいですね、どの企業も割とこう弁理士を中に置いたりとかで、本当に100人体制でやってるようなところもありますけど、私がいた頃はそんなにまだ知財部がその社内にないっていうような時代だったので、珍しい方ですよ、逆に知財部が結構大きい知財部があるっていうのは珍しい方だったんですけど、それでもまだ社内弁理士はいなくて、顧問の先生が10人ぐらいいるっていうような形の業務体系だったんですね。で私配属先に新人で1人だけだったんですよ、知財部が。でしかも法律系じゃないから、法律系の先生もいればそうではない先輩もいたんですけども、でもそれでも私はもともと経済学部だったので、そうするともう経済で出身の人がまずいないし、で同期から誰も行かない、私しか行かないみたいな状態 で入ったものですから、本当に心細くてですね、もうどうしようかっていう形だったんですよね。で配属されたらその OJT で直近に先輩がついて、でまずドンって机の上にですね、本を何冊か置かれたんです。で1週間でこう読みなさいと。で知財のいろは書いてるような、そういう本だったんですけど、でもひたすら勉強ですよね。だからもう入社して本当に何ヶ月もの間、仕事してんのか勉強してんのかわからないみたいな感じ の状況だったんですね。でそれでがむしゃらに半年1年と過ぎて、でそれでもやっぱり恵まれてたなと思うのは、割とこう実務を積極的にしてさせていただけた環境だったので、国内外 その国内だけではなくて外国の、実務なんかも割ときちんと盛んにやってた会社だったので、割とその外国の仕事なんかもやれるようになって、で忙しいながらも多分一般の方よりかは、普通に企業の知財部に配属された方よりかは早く、実務を覚える機会は与えられたのかなというふうに、それはすごく感謝していますね。
でただですね、まあ、当時弁理士の先生方10人ぐらいいたわけですよね。顧問の先生だけで10人ぐらいいて、でこの分野だとこの先生、ね、特許だとこの先生、商標だとこの先生、一生出すときはこの先生みたいな感じで、結構その専門がありますから弁理士というのは。ですからその専門分野で強い先生にそれぞれ顧問契約を結んでいたものですから、まあその出願内容によっていろんな先生とお付き合いするんですけど、当時のね弁理士の先生方ね、私から見るとすごく楽に見えたんですよ。私はこんなに時差に、時差っていうのはうちの会社現地法人すごいあって、外国でゲーム会社だったんですね。でゲームの会社って、まあ、国内ではそんなにコピー出ないんですけど、結構アジア各国ですごいコピーが出回るんですよ、簡単に。だからもうコピー対策が仕事っていうのが、まあ、ほぼなだったんですね。だから外国で結構権利を取っていくっていう仕事が多かったんですよ。で現地法人通じて、まあ、各国で権利を取ってたんですけど、そうすると時差があるじゃないですか。でそうするとやっぱ夜は遅い、で土曜出勤しなきゃいけない、結構そういうハードだったんですよね。で弁理士の先生はっていうと、大体9時に電話していないんですよね。まだ出勤されてませんなんですよ。でなんて楽な仕事だろうって当時は思ったんですよね。でもまあそうじゃないんですよ。楽じゃなくて、やっぱり弁理士ってフレックスを採用してる事務所が多いものですから、まあ、10時ぐらい出勤してもうちょっと夜遅くまでとか、まあ、そういうような感じでこう結構変動でやってただけだったんですけど、まあ、なんとなくね当時の私、まあ、若い OL 時代だったんですけど、まあ、その頃からすると、まあ、弁理士ってなんてバラ色なんだろうみたいなね。でしかもなんか結構高そうなスーツを着てなんか偉そうにしてる先生が顧問で多かったものですから、でなんとなくはなんか全然世界が違うみたいな。でもこの仕事を、ね、延長には弁理士になれるかもしれないって、まあ、当時はそういうふうに思ったんですよね。でもただなりたくてもやっぱりちょっと時間がなかったんですね。やっぱり夜は結構時差で遅くなったり、で土曜日に出るってことになると土曜日の講座に行けない。でまあ、当時私のその顧問の一人がレックの講師だったので、まあ、レックに通うってことはまあね多分規定路線だったんですけど、まあそれでもね今のレックは結構その通信で翌日夕方アップかな、もう生講義が収録されたらすぐにもうウェブにアップしてくれるんで、休んでも全然その遜色がなく受けられるんですけど、当時はまだカセットテープの時代ですよ、20年以上前だから。でレックもカセットをその休んだ日のカセットはダビングさせてもらえるんですよ、レックの本校に行くとね。だけど行かなきゃいけないんですよ、ダビングしに行かなきゃいけないし、結構手間がかかるじゃないですか。だからやっぱりだんだん億劫になってて、でもう結構辞める人が多かったんですよね当時は。でそういう人もまあ周りで知財部ですから、当然まあ弁理士を勉強されてる方多かったん でそういう人たちをこう見てると、とても私になんか務まる気がしなかったんですね。一人暮らししてて、まあ、こう会社との往復でも本当に疲れ切ってて、でこれで勉強っていうのはとてもちょっとしんどいっていう形で、まあ、顧問の先生からはやってみたらって向いてると思うよって、まあ、何の根拠もなく、まあ、当時まだ当然女性の弁理士が少なかったんで、だから知財部もね結構男性社会だったんですよ。でそんな中で、まあ、私が新人で入って、で、まあ、それからね勉強すれば、まあ、30歳ぐらいには取れるんじゃないとか言って、でも私まだ25なんですけどみたいなね、そうなので5年もかかるのみたいな感じだったんで、もうねゾッとしてたんですけど、で結局まあそれでも会社の景気が良くなくなってですね、そうこうしてる間に、で会社がだんだんこう傾いてきて、で知財部のこう人員も出願件数が減ってきましたから、そうすると知財部の人員をこうだんだんこうよその部署にこう移動させたりとか、で特に女性はもう戻ってきたら絶対知財部に戻れない、妊娠してね子供産んでから戻ってきて戻れない、でそういうような感じになってきたんで、私なんかね当時もその新入社員で入った時から知財部ですから、まあ、逆に言うと知財の世界しか知らないんで、よその部署にいても役に立たないわけですよ、何もわからないから。でこの世界でやっていくしかないし、で当時、まあ、ある程度も実務もできるようになってたんで、すごい面白くなったんですよね仕事が。でこの世界でやっていきたいのに、もしかしたら自分の意思に反して移動させられるかもしれないってなった時に、これ資格持ってたら違うんじゃないかなってやっぱり思ったんですよね。まあ、ただそれでもすぐにはやっぱり勉強始められる環境になかったんですけど、もういよいよ本当に会社がやばいと、
なった時に、まあ、ちょうどその顧問の先生のね口利きで事務所を紹介していただいて、まあ、今実際登録している事務所なんですけども、まあ、うまくその事務所に移ることができたんですよね。で、まあ、その事務所に移るタイミングで、まあ、もう会社もねだんだん暇になってきてたので、まあ、勉強を始めまして、で、まあ、レックでそのまま合格して、でもう、今十何年になるかな、講師になって13年4年になりますんで、まあ、それぐらいですね、弁理士になって立ちます。で、まあ、当時私のその知財への入り口っていうのは本当に自分でこう能動的に積極的に知財をやりたい、弁理士になりたいと思って飛び込んだ世界ではなかったんですけど、まあ、そんな私でもね結構やっぱハマったんですよね、この仕事に。で、何がやっぱり面白いかっていうと、まあ、最先端の技術とか世の中に出る前の商標とか、ね、デザインとかそんな扱うじゃないですか、うん、で私そんなにミーハーではないんですけど、それでもねやっぱ面白いですよね。まだこう世の中に出る前のね製品とかを知るっていうことがやっぱり面白かったし、で、まあ、企業の中でいた時はですね、特にその社内製品を、まあ、誰よりも早く知れる部署だったわけですよね。まあ、技術部とまあこう連携取りながら特許にしてみたいな感じで製品化みたいな感じですから、まあそうするとまあ当然その社内でも最先端にまあ自分はいるみたいな意識もありましたし、で事務所に移ってからはもういろんなお客さん のこう製品とか見るわけじゃないですか。でそれはそれですごく面白くて、だから私はまあ正直ね他の業界知らないんですよ。だからもう本当に井の中の蛙じゃないかなと思ってるんですけど、ただ逆に言うと、まあ、それだけ若い時にも入っちゃってるので、年の割にはこの業界のキャリアが長くて、まあ、その普通に知財部の経験もあるし、で、まあ、普通の特許事務所の経験もあるんですけど、実は法律事務所とかその会計事務所とかのその合同のね事務所で登録して仕事をしている時期なんかもあって、まあ、割とこういろんなところで知財に関わる仕事をしてきたので、まあ、いろんなこうちょっと経験はあるんですけども、でもどれをやっても知財に関しては非常に面白いと思えたんです。ですからまあそういう意味ではすごくまあ、たまたまかもしれませんけどね、大学出てたまたまその縁があって配属されて、まあ、すごい良かったなというふうに思ってる。でもただですね、やっぱり皆さん今日ねこのテーマで来られたってことは、まあ、おそらく理系の方が多いんじゃないかなと思ってるんですけども、私もだからまあ理系ではないですけども、法律知識ゼロっていうところは共通するので、まあ、皆さんの気持ちがねやっぱりちょっと分かるんですよね。私に法律ってできるかしらってやっぱり思いましたよ。で当時やっぱり私が配属されて半年ぐらいの間は親がですねいつ辞めるかってもう毎日毎日心配してたって言ってました。そんな畑違いのところに入れられて、でましてはその新聞記者になりたいって言ってたぐらいですから、もうどんどんこう走り回ってインタビューとか行くのが好きだったんですよね。でそういうこう活発な感じのその仕事に就きたいと思っていたのに、法律の仕事ってどっちかというと正かどうかというと正じゃないですか。でその世界でやっていけるのかこの子はっていうふうに親は思ってたみたい でただね、まあ、意外にやっぱり会社の人って見る目あるのか、自分にもやっぱ性の部分がやっぱあったんですよね。ですから、まあ、そういう意味では、まあ、ラッキーだったなというふうに思ってるんですけど、ただやっぱり不安で仕方なかったですね、自分自身も。ですから、まあ、皆さんがねこれからもしかしたら、まあ、そういう知財のもう環境におられて、あと資格だけって言われる方もいらっしゃるかもしれないし、そうじゃなくて例えばまあ、全然今違う職種にいるんですと、で転身図りたいという方今本当に多いので、まあ、そういう環境にいらっしゃるかもしれないし、まあ、いろんな形のゼロの形はあると思うんですけど、まあ、ただその法律っていうのはその、まあ、生き物っていうんですかね、その扱い方によってやっぱ扱いやすかったり憎かったりするところがあるので、まあ、うまくその法律への向き合い方というのかな、勉強の仕方で、まあ、どうやって弁理士試験を攻略していくのか、そういったところの話をしていこうかなというふうに思ってます。で私はまずまあその仕事に就いた時に、まあ、読まされた本はほぼ実務の本だったので、法律知らずでまず実務から入った口だったんですね。ですから入門講座に、まあ、入学した時にですね、レックに入学した時にはそんなに実務をしてるからといってなんか法律を知ってる状態ではなかったんですよ。
実務されてる方は分かると思うんですけど、ほとんど条文見ませんから、実務してる中では。だから当然、まあそのまだ審査基準の方が見るわぐらいな感じなので、当然まあその法律の試験って言われた時にやっぱりちょっとビビったんですよね。で、入門講座で私の担当だった先生はもうバリバリの法律家だったんですよ、もう教授の一歩手前みたいな講師の先生だったから、当然まあそのレベルでお話をされるわけなんですよね。なのでもうバンバン初めから法律用語は出てくるし、で当然まあ条文の読み方なんて私分かんないんですよね。なんか慣用数字、慣用数字がついてるものとついてないものもあるし、で関数字がついてるものついてないものがあるし、で条文っていうのは上高合でなるっていうことすらも知らなかったんですよね。でそんな中で入門講座にバンって入って、で本当忘れもしないんですけど、初回でもう先生は条文を持ってきてることを前提にお話をされたんだけども、私はなんかテキストでいけるんじゃないかと思ってたので、まず持ち物からもなってなかったですね、自分は。そんな状態で始めましたから、もう本当になんかもう初めから私ってなんかこうね、劣等生なんじゃないかみたいなね、そういう状態だったんですけども、ただその時にやっぱり私はその顧問の先生にすごい助けられたんですよね。でその顧問の先生は理系の先生だったので、やっぱり私のそのなんていうか戸惑いがすごい理解されてて、でもうそんなのところから入っちゃダメだよっていうことで、すごいその手続きの本とかをくれたんですよ、つまり特許法っていうのはほぼ手続き法なんだから、その手続きの仕方っていうものが、まあ、大体イメージできれば、その法律の読み方っていうものも優しくなるっていうことで、入り口をねすごく優しくしてくださったんですよね、ただやっぱりその一からその法律用語を教えてくださったわけじゃないし、当然まあ顧問の先生だからちょっとしたその本を勧めてくれるぐらいのレベルだったんですけどね。ただ自分がやっぱり そこから苦労して、もう本当に知財の知的財産の辞典を、用語辞典を手放せないような授業だった。で当然今一回聞いても分かんないでしょ、そんなの。だってもう調べながら今先生言ってみて何みたいな感じだったんで、ですからやっぱりこう一回ね聞いても分かんないんで、やっぱりこう録音して帰って、音声データを取って、でお家に帰ってやっぱりそれ聞きながら、辞書を引きながら一つ一つやっぱりその読み解くみたいな、でできるだけやっぱり私のその自分のこのモットーっていうのかな、大学受験なんかもそうなんですけど、もう最小の努力で最大の効果を出したいっていうのがまずあったので、もうどうやったら合理的に進められるか、どうやったらね人よりもちょっと時間を短縮できるかみたいな、でそういうこともすごいやっぱり考えながら、まあ、やっぱり試行錯誤でやったんですよね。ただそこでやっぱり考えたことを実践してきたことがあるんで、自分の今の入門講座があるのかな。そして、まあ、うちのクラスは開講時期は他のクラスよりも遅いですよね。だけども、まあ、先取りしようと思ったら先取りで早く始められて、まあ、結構開講日にはもう特日終わってますみたいな形の方もいらっしゃるんですけども、まあ、そうじゃない方でも、まあ、今日ちょうど一発合格者対談っていうのがあって、今年一発合格者の方から1名ね、女性の方と今対談をしてきたんですけど、まあ、その方なんかも本当に開講日から始めたんですって言って、選択科目ありで一発で合格されたんですけどね。ただそういう方をやっぱり出せる、ね、ノウハウがあるのは、やっぱり自分がその受験生時代に逆にちょっと苦労したことがあるからかなっていうふうに思ってます。だって私がもしね法律系出身で、でも法律用語当たり前ですの状態で講師になったんであれば、多分そんなに合格者出せないと思うんですよね。やっぱりそのレベルでお話をしてしまうので。だけどもうちのクラスはやっぱり理系率が高い、非常に理系の方が多いです。で、まあ、もう一つは女性率が高い、これはまあ私が、ね、女性講師だっていうこともあるんでしょうけど、女性率が高いですね。まあ、女性率が高いから男性のモチベーションも上がるんで相乗効果なんですけど、女性の方は女性の方でやっぱりね、女性が少ないとちょっと不安だわみたいなのもあるみたいですね。でやっぱり私が女性の、ね、講師なので、別にいろいろね質問されても全然私女性同士だから、まあ、質問しやすいって言ってくださる方も多いけど、男性は男性でね、やっぱり女性があんま少ないと男塾みたいで嫌みたいなね、そういうのがあるから、まあそれもこう相乗効果なんですけど、割と理系率が高いんですね。でそれなぜっていうと、多分、まあ、私自身がまあこのテーマのようにそこをちょっと考慮した講義をしてるからかなというふうにちょっと思ってます。
でまず法律っていうのは何たるかっていうことですけども、法律っていうのはまずまあ我が国には当然憲法というもの、最高法のものがあるわけですよね。でも憲法で定めてることっていうのはまあちょっとなんていうのかな、少しこう大きな概要にところで私たちの生活に直接結びつきやすい具体論というものはあまりないわけですよね。でその精神に根付いた、まあ、各法分野の法律というものがあるわけなんですけど、でその法律っていうのは中身は要件と効果で、まあ、ほぼ成り立っているわけなんですね。でこの要件を満たした時にはこんな効果が発生しますよっていうことがあるわけなんですけど、各規定各その法律の条文にはなぜその条文が必要なのかっていう趣旨というものがあるんです。でその理由ですよね、存在意義があるんですね。でその存在意義、趣旨があるから、その趣旨を全うするためにこれだけの要件が必要です。で要件っていうのも実は主体、客体、時期、手続きっていうものに分けられていて、主体要件誰ができるのか、その、まあ、できる人の条件ですよね。で客体要件っていうのはどういう、ね、内容になった時にできるのか、で客体要件で、時期っていうのはいつまでにしなきゃいけないのか、手続き、まあ、どんな書類を出さなきゃいけないのか、そういう主体、客体、時期、手続きっていう各要件があるんですけど、でその要件を全部満たした時にその趣旨を全うするような効果が発生しますよっていうことがあるんですね。でその主体、客体、時期、手続きの要件と効果が、まあ、条文の中にあるっていうことになるんで、まあもちろんその個々の一番枝葉のところで言うとそういう細かいところの勉強になっていくんですけど、最終的にはだけどもやっぱり条文っていうのはその法律全体の目的っていうものがあって、例えば特許法の目的って何っていうと一条に掲げられてるんですけど、発明の方と利用を図ることによって産業の発達に寄与するってことが目的なんですね。で発明の保護っていうのは発明者、発明をした側の保護ですね。でその利用っていうのは今度その発明をみんなが実施する、つまり、まあ、その発明をした人だけがこう抱え込んでずっと実施ができる、独占的な実施ができるってなると、当然それを今度改良したり踏み台にしてより良い発明を生み出すっていう機会を失いますから、やっぱりそのある程度の時期が来たら第三者はそれを利用してそれを改良することによって累積的進歩させていくっていうのが発明のいいあり方なんですね。で技術をどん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 そうやって進歩させていくことによって最終的に産業の発達につながっていくということは、発明者ばっかりを保護してもダメだし、第三者ばっかりを今度保護すると、いやなんで実施させるので、だったらもう私発明する意欲なくすわってことになるじゃないですか。だから出願から20年はあなただけに独占権を与えます。だけども20年過ぎたら万人共の財産にしてみんなが使えるようにします。で出願から20年っていうのがそのまあバランスなんですよ。でもそれが本当にまあ一番いいバランスかどうかは分からないけども、一応法律上はまあそうなってるんですね。でなんでそうなってんのって、その法目的がまずあるからなんですよ。でその法目的にのっとるような形で、じゃあ出願ってどんな手続きをしなきゃいけないのとか、でその手続きをする際に特許庁から何か来る通知の種類だったりとか、あるいは権利が発生した時に特許権っていうのは所有権類似の独占排他権ですから、使用収益処分は自由なんですね。だから特許権を使って自分でビジネスをしてもいいし、特許権を誰かに譲渡して対価を得て財産みたいな形で使ってもいいし、で誰かに使わせてライセンス収入を取ってもいいし、それは皆さんが、まあ、自分がお持ちのその所有権と同じような内容になるんです。でそういったような権利っていうものの内容だったりとか、そういうことがまあいろいろと書かれてあるんですけど、やっぱり条文っていうのはまず森を見なきゃいけないですね。体系的にどんなグループで、何条から何条まではどんなグループで成り立ってるのか、でその中にはここにどんな規定があるのか、だんだんこう大きな森から木を見て枝を見てっていう形に持っていく、それが法律を勉強するコツです。初めからいきなり枝を見てたんではどんな山か全然わからないので、でわからないということはやっぱ全体像が見えませんから、もう最終的に多分ね、よくわからないままに終わってしまう、最後までやったとしても。ですからまず森を見ましょうというのが私のやり方です。で森を見ましょうということで、森を見てだんだんその細部に移っていく。でこれはまあ私のやり方というよりも、まあ、レックがね、このリーガルマインドという名がついた、あのレックが長年培ってきたカリキュラムのと共通する考え方で、
レックのカリキュラムは入門講座から始まって、で論文基礎力完成講座、担当基礎力完成講座という 3回転学習法というのを取ってるんですよ。で入門、論基礎、単基礎って言ってるんですけど、それは別に全く別のことをするんじゃなくて、ちょっと大きく捉えましょう。でそれを今度論文が書けるような知識に整理しましょう。今度は担当が解けるような知識に掘り下げていきましょうという形で、同じことなんだけど、そのちょっと細かさとか整理の仕方を変えることによって、その知識の定着とか、まあ、理解を深めていくっていうのがその3回転学習法なんですね。でその入門講座っていうのが、まあ、いわゆる森を見る、森の中にどんな木があるのかなっていうぐらいのレベルまで見る。で論文の場合はその森の見方ですね、いろんな角度から見てどんな形をしている森なのかな、でどんな種類の木があるのかなってことをちょっとこう整理をしながら角度を違えて見ていく。で今度担当の場合は、じゃあ今度はその、ね、木の中にどんな枝があって何本あって、ね、あのどんなあの、ね、何種類のものなのかっていう、もっと細部を見ていく。そういう、こう3回転で学習するっていうことをやってるんですけど、その入門講座のところがすごく一番大事なんですね。要はまず森を見て体系が理解できて、だんだんこの掘り下げることができるので、地盤がやっぱり緩いと家って緩いじゃないですか。やっぱりね、立派な家建たないですよね。それと同じでやっぱり入門がすごく大事です。だから私の講座でも入門講座は非常に大事にあのしていまして、そんなにハイペースであの進んでいきません。で途中であの論文基礎力完成講座を水曜日に、今年は木曜日ですかね、来期は木曜日に入れていってるんですけども、あの入門講座は土曜日の2コマで基本的にこう進んでいくような形になります。で入門講座の中では、私の方では、まあ、宿題を毎回出すんですね。でまあ、それはいろんな角度から出すんですけど、例えばちょっとこうアウトプット的なことを宿題にすることもありますし、であるいはちょっとこう並行して少しこう築城解説なんかをあの読んでおくことを宿題にすることもあるんですけど、一番大事にしてることは音声データを2回聞いてきてねっていう宿題を毎回出しています。つまり講義6時間、まあ、講義になりますね。3時間3時間の2コマなので6時間講義なんですけど、その6時間講義を2回目は結構皆さん、まあ、1回聞いた内容、当然まあ内容ですよね、録音して帰られるわけだから、だからそのまま の1倍速で聞くんではなくて 1.5 倍ないしは2倍速ぐらいで皆さん聞かれてます。でそうすると2倍速で聞くことができれば3時間で単純に聞けるわけですよね。で1回目聞いてもうここはもう私分かってるわみたいなこともあるし、で入門講座だと例えば今日、ね、1条から10条まで進んだとしたら、次11条から始めるんじゃなくて、入門講座では最初の 3,40 分の時間を前の講義の復習に当ててるんですよ。ですから1条から10条までやったら1条から10条をざっくりと見た上で次の2回目っていう形になるんで、そうすると音声データ2回目以降の講義だと、まあ、最初の 3,40 分抜かしてもいいんですよね、ですからそうするともう単純に本当に5時間とか、ね、6時間とかかかることはないんで、十分に2回聞いてこれますし、でも分かってるよってとかちょっと飛ばしてもらってもいいので、とにかくそれぐらいは聞いてきてねっていうことを必ずやってます。で弁理士の勉強っていうのは、まあ、皆さんがね心得ておられるように、まあ、一応法律の勉強ではあるんですけども、法律っていうのはやっぱりその難しく感じますよね。書き方とかも独特だし、なんかうまくなんていうのかな、文章とかも日常的な言葉ではないので、なんか必要以上に難しく感じるんですよ。でやっぱり私たちの仕事っていうのは難しいことを分かりやすく説明するっていうことと、で家での勉強も含めてちゃんとスケジュールを立ててあげることだと思ってるんですね。プロデュースをすることだと思ってるんです。ですからまず講義の中でその分かりやすく噛み砕いてお話をすることを、ね、2回なしは3回、まあ、生講義入れて3回聞くことによって、当然きちんとスーッと定着できるようになると思いますし、でその上でやっと今度はアウトプットという形の宿題がこなせると思うんですね。ですのでまずは条文の勉強のポイントの一つではあるんですけども、
勉強法の中でその音声データをうまく使っていくっていうことをうちのクラスでやっていることの一つですね。でそうすることで割と入門講座は皆さん習得がいい感じですね。だから短期層に行った時に入門講座のテキストの3倍ぐらいあるテキストになるんです、いきなり。でみんなびっくりするんだけど、でも入門講座と全く違うことをやってるわけじゃないし、そこでちゃんとベースができてるからすんなりとちゃんとついてこれてますので、割と担当試験あるあるなんですけどね、一条から勉強して最後まで行かずに本試験の日を迎えたみたいなのが結構あるあるなんですよ。でもっと言うと特許だけ、まあ特許はね最初に皆さん勉強するから、まあ、それでもそんなに手薄にならないとしても、最後に来る科目は手つかずで来るみたいな人結構いますよ、試験会場に。大体まあ特許から始まって特実いい賞でいくんですね。でこの辺でだんだんこうちょっと手詰まり感が出てきて、条約で結構破綻する方多いですね。で条約って一言で言ってもパリ PCT トリップスでジュネーブマドプロって5つ条約があるん で、まあ最近だとたまに国願法っていう、まあ国内でちょっと私たちが条約の出願する時の国内法の法律なんかも入ってきますから、結構ボリュームが多いんですよ。でそうするとその辺で破綻して本試験の引きちゃったみたいなことがあるんですね。ですから、まあ、そういうことにならないようにやっぱりベースをしっかりと持ってペースをねきちんと講義のペースについてこれるようにということで入門講座をね大切にしています。で具体的にじゃあどんな感じで進めてるのかということをちょっとお話ししたいと思うんですね。で私がまあ今日冒頭言ったように法律ゼロだったことが一番こう最終合格までにネックだったなと思ってることが何個かあるんですけど、でその一つがまあその枝から入っちゃった木から入っちゃったってことがまあ一つなので今の話です。でもう一つはやっぱり用語が分からなかった、条文の読み方が分からなかった、で特許法の位置づけが分からないからいきなりなんで民法出てくるのみたいな話になると。で民法っていうのが、まあ、皆さんもねよく耳慣れた言葉かもしれませんけど、例えば何か不法行為と言われること、法を犯すような行為があった時には損害賠償って言葉聞いたことあると思うんですね。お金で解決するっていう手段です。でこの損害賠償というのはその損害をお金で、まあ、賄ってくれっていうことを請求することなんですけど、で特許権の侵害に対しても権利侵害は不法行為なので損害賠償請求ができるんですね。ですから損害賠償請求ができる、でそれは不法行為に基づくものだということになると、民法上にある民法709条っていうところにある損害賠償請求をガチッと当てはまるんですよ。709条には権利侵害に対して不法行為でそれが損害賠償の対象になることが書いてありますから、そうすると別に特許権侵害、特許法に特許権侵害に対して損害賠償請求ができると書かなくても民法を使えばいいことなんですよね。でそれが何でか私分からなかったんです。なんで損害賠償できるできるって先生は言ってるのになんで根拠条文がないんだろうって思ってたんですよ。でそれはなんで、ね、分からなかったかっていうと、民法と特許法との関係が分からないところに原因があったんですよね。で民法っていうのは一般法で世の中の基本となる法律のことを言うんです。でもそこにはやっぱり対象物が特殊がゆえになじまないことが結構ある。例えば民法には所有権っていうものがある、所有権絶対の原則っていうものがあって、ね、皆さんが買ったものは自分のものですよってことを原則にしてますよね。だから例えば自分が買ったボールペンだったら自分がそれを壊そうと使おうと誰かにあげようと自由じゃないですか。これが所有権絶対の原則っていう考え方なんですよね。でこの所有権絶対の原則で前提としての有体物なんですよ。目に見えるもの、ボールペンなり机なり椅子なり、ね、そういう目に見えるものです。でも特許権って無体物なんですよ。技術だから、技術を保護している権利だから、で特許で特許特許って言ってもそれは目に見えるものじゃないんですよね。で特許を搭載した製品ってなったらもちろんそれは有体物なんだけど、それは特許権イコールではないので、特許権っていうのは無体物に対する権利なので、やっぱり有体物を前提にしている所有権がなじまない部分が出てくるんですよ、どうしてもね、目に見えない。だから目に見えないものだからこそなじまないものが出てきた時に、じゃあ民法じゃ片付かないよ。でそういうものをかき集めたのが特許法なんですよ。だから民法でそのままいけるような損害賠償に関しては民法そのまま使えるんですよ。
だから皆さんは私権範囲特許法ですって聞かれされてるんだけど、一応ベースとしては民法があって、民法に馴染まないものの集合体である特許法は特別法と言われるものなんですけど、その特別法にないものでもできるって書いてるのは大概民法に根拠条文があってですね、損害賠償はだから特許権の侵害に対しては損害賠償請求ができる、その根拠条文はどこって言ったら民法709条ですなんですよね。でそれは民法と特許法との関係が分かってれば多分私はそんなに悩んで探すことはなかったんですけど、それが分からなかった。ですからまずこのレジュメのね1ページ目のところに、まあ、ファーストステージって書いてあるんですが、まず皆さんにあの入門講座開講した1つ目の講義全体構造編っていうところでは、この一般法と特別法との関係なんかをお話しします。民法ってこんなものですよ。でその中で、ね、今言ったようなことをちょっとまあ詳しめにお話をする感じなんですけど、特別法っていうのはこういう意義があるんですよっていうような形であのお話をしていきます。でそこからまず入り口に入ります。でそうするとやっぱりどうしてもいろんな用語が出てくるんですね。法律用語と言われるものが出てきます。ですから次に法律用語の説明に入ります。で一応そのレジュメのちょっと抜粋を2ページと3ページ4ページあたりかな、この辺にあの掲載してるんですけども、あの全体構造というのは特許法という、まあ、個別の科目に入る前に2コマあるあの講義なんですが、ここ結構クラスによって使い方が違うんです。で私は自分がその法律系出身じゃなくて困ったことを何ってなった時にやっぱりそれはちゃんとベースがなかったからなんですよ。法律を勉強する準備ができてなかったから後手後手に回っちゃったんですよ。後からこう用語辞典引いたりとか。なのでそれをまずやった方がいいんじゃないかと。だってうちのクラスに限らず全体の受験生の8割は理系なんだから、当然私と同じ立場の人は多いわけですよね。だからここでやろうっていうことで、うちのクラスは、まあ、あの規定のレックのテキストももちろん使うんですけど、この入門講座の中で、まあ、全体で使っていくこのレシピの中にもその全体構造のところがありまして、この一般法と特別法との関係のところを勉強して、で、まあ、その特許法の中で、あ、これねレジュメなので、あの後ろにまた見本置いときますから後で見てもらったらいいと思うんですが、あの、まあ、知財の体系とかですね、であと重要な法律用語ということで法律用語の説明なんかをしていくという時間をとっています。だからまあ法学基礎講座みたいな感じですかね、1コマ目と2コマ目で。例えばですね、法律用語の中にはこの2ページ目にあるようにですね、およびと並びに、いやそんなの知ってるよって思いません？でまたはと、もしくは当然まあ耳慣れた言葉ですよね。そんなにあの珍しい言葉じゃないはずだけども、法律の中ではやっぱりこの、 あのルールをきちんと守って読まないと、どこがくくりでどこがそのあの大括弧でどこが中括弧なのかということが分からないと、その仲間外れが分からなくなるんですよ。例えばそのおよびと並びにのところで、A および B 並びに C っていうのが ③ のところにありますよね。でこれシャーペンおよびボールペン並びに消しゴムって言った時には、皆さんシャーペンもボールペンも消しゴムも知ってるから、だからあこの消しゴム仲間外れに決まってんじゃんって分かるわけですけど、だけどもしこれが全然知らないものを並べた時にどれ仲間外れですかって言われても、このルール分からないと多分ちゃんと読み解けないですよね。でもっと言うと次、あの、まあ、またあともしくはもそうなんですけど、3ページの真ん中ちょっと下あたりにその他とその他のっていうのがありますよね。これは実際あの自分のクラスからの子ではなかったんですけど、あの私この講座だけではなくてね、2年目以降に突入した人たちのそのコース中上級というコースがあるんですけど、そちらの方も担当してるんですよ。でそのクラスだと当然まあいろんなクラス、1年目をいろんなクラスで過ごされて、まあ、こう来られるわけだし、で2年目以降って今言いましたけど1年で合格する人ばっかりじゃないですよ。で2年で合格すれば、まあ、まあまあね順当に行きましたねってことで、まあ、むしろやっぱり平均受験回数見て分かるように3回以上かかる方多いんですよね。でもっと言うと中上級でも論文の講座とかに行くと10年以上の人いるんですよ。ゾッとすると思いますけど
まあ、まともにちゃんとやってたら本当はそんなにかかるわけないんですけど、ただやっぱりあの、ね、社会人の方が主ですから、やっぱり勉強時間がうまく取れないってこともあるし、で途中で1年ちょっとブランクがありますみたいな方もいらっしゃるんです。ブランクあったら続きからじゃないんですよね。実力ってもうほぼゼロから戻ってしまうので、ですから結局やっぱりあのなんかそれで結果長くかかるってこともあります。あとやっぱり勉強法がやっぱりねあの独自すぎて、うん、きちんと予備校のカリキュラムを使い切れなかった方なんかは3年以上かかってたりとかしますから、あのそんなに珍しいことではないんですけど、で実際その、 あの 中級講座ですね、中上級の講座に来られてた方でね、あのいらっしゃったことがあるんですが、その他とその他のの違いが最後の口述試験まで分からずにダメだったっていう人が自分の周りでいらっしゃいました。でつまりですね、これその他っていうのは並列っていうことで、そこにあのシャーペンボールペンその他鉛筆って書いてますよね。で条文上これ出てきた時には、あシャーペンとボールペンと鉛筆なんだっていう見方なんですよ。だから例えばサインペンがあると読んじゃいけないんですよ。それだけっていう意味なんで。でもその他のっていう時にはシャーペンボールペンその他の筆記用具っていうこと使い方をする。でこれは皆さんの身近にあるものを例にとってるから多分どういう関係か分かりますよね。筆記用具の例示だっていうことでしょう。例示、その他のっていうのはその他のの前に例示があるっていう見方なので、シャーペンボールペンその他の筆記用具っていうのは筆記用具の、まあ、代表の2つを、まあ、書いてくれてるだけで、他にもあるって読まなきゃいけないんですよ。ですからサインペンも別に入っていいし、あと万年筆も入っていいんですよ。こういうふうに書いてるってことはね。でこれがもっとさっき言ったように難しい言葉になると上下関係が分からなくなるんで、で実際その条文の中でですね、その他のって書いてる条文なのに限定だと思い込んでたんですね、受験生の方が。で条文に列記されてないものをあの口述試験でパネルで見せられたんです。これ該当しますかって見せられたんですよ。で該当しませんって言ったんですよね。で普通はまあ本当ですかって言われたらあなた間違ってますよっていう暗示なんですけど、その方は条文を暗記されてたので、うん、いや本当ですって言ったんですよね。で条文をスラスラって言えちゃったんですよ。でもう試験の方はもうそれ誤解してちゃんと理解しなくてで間違えたってことをもう多分分かったと思うんですよね。条文だってスラスラ言われてるのに違いますっていうわけだから、うん、でまあ分かりましたってことで結局ダメだったんですけど、なんでダメだったか分かんなかったんですよね、その彼は。で再現答案を見せてもらって、で、あここじゃないっていうことをもう私は即座に分かったんです。でその他とその他のの違い分かってるって聞くとやっぱりそれ分からなかったんですよね。えなんか違うんですかって、うん、つまり条文にその他のって書いてるときは他にもあるよっていうことなわけだから、そこに書いてないものでもあるかもしれないと思わなきゃいけない。でそのパネルに載ってきたことはまさしくその他のの条文に書いてないけど含まれることだったので、他にもありますかって言われたときにありますなんですよね。ですから最後の最後の試験で本当にかわいそうだったんですけど、意外にそういう口述試験が一番ボロが出やすい、うん、担当試験はまあ丸抜の世界ですよね。で論文試験は自ら理解していることしか書きませんから、まあ言ったらかえって理解不理解がそこで露呈することも多いにはあるんだけど、まあラッキーでいくとそのまま通ってしまうこともある。でも口述試験は唯一突っ込みされる試験なんですよ。言ったことに対してあの突っ込まれるんですよね。それができる、うん、試験なんです。だから何かこの人、ね、分かってないんじゃないかなと思うとどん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 突っ込まれる。だから口述試験っていうのは人によって問題が違うんです。意外に再現答案って書いてもらうんです。論文も書いてもらうし口述も書いてもらうんですけど、帰ってきた時に同じレーンで同じ日で同じレーンで同じ先生に当たってるのに問題が違うんですよ。大概念のテーマは同じなんだけど、途中からその答えた答えによってちょっと枝葉の問題がやっぱ増えてきたりとか、予期せぬ方向に行ってしまってたりとかするんで、うん、口述試験本当に怖いんですよね、最後の最後で。で意外にそういうちょっと本当は全体構造、うちのクラスだったら全体構造でやることなんだけどねっていうようなことが実際あったりします。でそういうことがないように初めにちゃんと条文の組み方をきちんとやっていただきたいので、
まあ、法律用語の使い方という形でこういったレクチャーをしていきます。で、まあ、皆さんが、ね、日頃からまあなんとなく日常的になんとなく使っているようなもしくはとかまたはとか、まあ、その他とその他のもそんなに違和感ないかと思うんですよね、うん、だけども逆に日頃皆さんがあんまり使わないような言葉、あるいは使ってるけどちょっと違う意味で使ってる言葉なんかもあります。例えば4ページの真ん中あたりに悪意と善意ってありますよね。でこれ、まあ、なんかあの人に悪意はなかったとかね、うん、そういう使い方をするときには悪気はなかった、まあ、道徳的な感情ですよね。そういう意味合いを持って日常的には使うと思うんですけども、法律的には少なくともその特許法とかこの知財の世界では悪意っていうのは単に知ってること以外の何物でもありません。その感情は何も含まない。で善意っていうのは知らないっていうことを意味します。だから皆さんが日常的にちょっと使ってる言葉と違う解釈を取るようなこういう法律用語も中にはあります。あとは、まあ、例えば知ってる言葉だけど漢字が違うっていうのがこの権限っていう言葉なんかそうですね、うん、特許法とかで使っていく権限というのはこのハラッパを使うんですね。限るっていう言葉を使わない。あるいはもう一つありますね、権限とあと意思ですね。意思、志を使わないですね。意思っていうのは思うという言葉を特許法では使いますね。意思の思ですから、ちょっとその微妙に違う漢字を使うみたいなね、そういうようなところもあるので、まあ、そういう話もちょっとしていこうかなと思いますね。あとは、まあ、今目下短期訴で徹底的にまあ訓練してますけど、4ページの一番下に却下と棄却ってあるんですよね。で同じように退けるというような意味なんだけど、法律上は全く違うことなんですよ。却下っていうのは、まあ、はっきり言ったら門前払いです。もう申し立てや請求を受け付けない、内容を見ずにダメっていうことを却下するなんですよ。で棄却っていうのはちゃんと請求されたことを検討した上で、いや受け入れられないって返答することを棄却なんですよ。だから条文上却下するって書いてたら、あこれ内容審理してないよねってことになるんで、そうするとその主体は誰って言われたら、まあ要はその内容を見る前の人たちになるんで、例えば特許すらに対して却下っていう言葉がつく主語は特許庁長官なんですよ、うん、で内容的なもので出すものは棄却なんで、そうすると内容を見る審査官とか審判官とかってことになるんですよね。でこういうふうにちゃんと用語の意味が分かってれば担当試験でよく出るんですよ。特許庁長官はっていうところを審査官はに変えて出してくるね。審判長はっていうところを審判官はに変えて出してくるあるんですよ。でもそんなこといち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 条文と覚えてたらきりないんですよ。この条文だったら審判官で、この条文だったら審査官みたいな感じで覚えてたらきりない。だけども却下なのか棄却なのかを理解しておくことで、いやこれ内容的なものじゃないんだから長官に決まってるじゃんでいけるんですよ、覚えてなかったとしても、うん、ですから担当の勉強ってね、皆様もしかしたら、ね、ちょっとかじったことあるかもしれないし、周りで弁理士試験勉強している人がいるかもしれないけど、いや弁理士試験って覚えることねいっぱいあるよ、ね、言われてるかもしれないですよね。で、まあ、先入観で過去問なんか見ると、わこんなに覚えなきゃいけないの、こんなに条文あるのと思うと思うんだけど、それはもう勉強法が間違ってるんです。取り組み方が間違ってるから自分の暗記量を増やしてるだけ、うん、で暗記のコツはもう暗記量を減らすことしかないですから、もう極力やっぱり理解して解けるようにする力をつけることです。それが一番短期合格に必要なことです。ですからまずその一歩として、こういう法律用語の使い方ですね、これをやっていきます。で次に、5ページのところで、まあ、セカンドステージと書いてありますね。でこれは、まあ、どういうものを保護するのかっていうことの仕分けのこれ体系なんですけど、いろんな体系の仕方があるんです。分け方ってあるんです。でまず知的財産権っていう言葉遣いと産業財産権っていう言葉遣い、これイコールではありません。知的財産権っていうものの中には著作権なんかも入ります、うん、でも産業財産権っていう中には著作権は入らないです。で、
産業財産権って何っていうと、まあ、特実いい章なんですけど、特許庁が管轄しているもの、これを産業財産権と言います。産業の発達に寄与することを目的とするという法目的を掲げているものが産業財産権です。だから特許庁が管轄する特実意義証、これは産業財産権に入ります。で、知的財産権というのはもうちょっとそれを包含する大きな概念で、文化庁が管轄する著作権なんかもそこに入ってきます。で、それはその管轄で、まあ、ちょっと仕分けをした話になりますけど、いわゆる保護対象が何かっていう仕分けをしたのがこの5ページの図なんですけど、知的創造物、作ったものを守る権利、これにまあ特許とか実案とか意匠とか著作物もそうですね、作ったものです。一方で営業標識についての権利、これはそのマーク自体、名前自体、そういったものに保護価値があるわけではなくて、作ることによって信用が堅いする、その信用が保護対象だと考えるのがこの右側のグループなんです。例えば、まあ商標っていうのは商品の名前だったりサービスの名前だったり、まあ、ブランド名ですね、そういったものを商標と言います。例えば皆さんがね、多いお茶というお茶を飲んだとします。で、すごい美味しかったからまたあのお茶飲みたいわと思ってコンビニに行くと、全部お茶としか書いてなければ、ね、どのお茶が私が飲んだお茶かわからないじゃないですか。要は商品やサービスを選ぶ目印になるのが商標っていうものなんですね。で、それはマーク自体はもともとあるものなんですよ。日本語、もともと漢字も世の中にすでにある、ひらがなもある、カタカナもある、色も色彩も図形も、まあ言ったら全部選択物の選択肢に過ぎないんです。でもそれを組み合わせて使う、で、それによって、まあ、皆さんはそれを目印として使っていく。で、あのマークがついてるものは、ね、こういう味だわ、同じマークがついているものは同じ人が作って同じ品質でっていう保証がなされている、そういう信用ですね、それが商標で保護するところの保護対象になるんですね、ですから全くそのマークを使ってない状態だと空っぽのなんかコップを持たされているような状態で、その信用という水が多ければ多いほど保護価値が高まるので、商標だけは永久権なんですよ。特許の場合は技術は累積的進歩するから20年で切れないと他の人が使えない、他の人が使わないと改良発明が生まれない、そうすると産業は停滞したままってことになるから20年で区切ります。で、意匠でもそうだし実案でも作ったものは有限である必要があるんですね。だけども商標の場合はそういう信用というものが保護対象だから、どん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 使えば使うほどどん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 雪だるま式に信用が加担していって、保護しなきゃいけない必要性が高まるんですね。ですから商標の場合は永久権なんで、更新制度というものが唯一ある法域なんですよ。10年ごとに更新できて、で、商標によってはね、100年以上保有している商標なんかもあるんですよ。まあ、老舗の、ね、のれんになるようなものなんかそうですね。ですから営業標識についての権利にグループになるものと、創造物についての権利にグループされるものとでは、やっぱり規定の内容とかあったりなかったりする制度の違いが出てくるんですけど、それは保護対象が何たるかっていうことによって、あ、この制度ないよねっていうことでやっぱり担当の枝とかを切れたりとかするんで、やっぱりそういう角度から勉強しておくっていうこともすごく大事なんですね。ですので、まあ、第二ステージとしてそういうちょっとグループ分けとかそういったところもしていきます。で、次にサードステージとして、これがまあ私の一番まあお箱というか自分の得意としているところなんですけども、条文は平等ではないっていうことです。つまり特許法って1条から204条までに分かれてるんですね。で、できた順に並んでるわけじゃないんですよ、特許法の条文っていうのは。まあ、毎年毎年のように改正があった時代もあって、どんどん条文増えたりとか、まあもちろん削除されたりとかする条文もあるんですけども、まあ増えたりとかする。そうすると例えばね、改正が例えば来年なされるとするじゃないですか。で、新しい条文が出てきた時に、今204条だからって205条になるわけじゃないんですよ。条文っていうのはグループがあるんです。で、これがまあ要は森なんですけど、森の中のまあその木のグループがあるんですけど、条文っていうのはこうやって総則、これまあグループの G なんですけど、1条から28条までを総則というグループ、
で29条から39条、まあ、登録要件で、まあ、こういうふうにグループに分かれてで、そのグループによって皆さんが必要とされる知識の深さが違うんで、勉強方法とか使っていくものを変えていかなきゃいけないっていう考えなんです。例えばこの相続のグループに入るものって何があるかというと、一般的なそのどんな事案でも守らなきゃいけないベースとなるルールが書かれている。例えば手続き期間が決められています。拒絶理由を受けた時に反論する期間が与えられている。例えばそれ40日って与えられました。でたまたま40日目が金曜日の人と、じゃあ1日違いで土曜日の人とだと、これ土曜日の人が損するんですよね。なんでかって土曜日特許庁空いてないから。本来40日与えられてるように見えるけど、実際39日になったら不公平が出ますよね。だからだったら翌営業日までできるようにしましょう。例えば手続きの末日が、ね、与えられた期間の末日が今日だったとしますよね。今日特許庁空いてませんよ。そうすると25日に出せるんですよ。25日だったら特許庁空いてるから。で29日だったら今度4日に出せますね。29から3日までは年末年始のお休み、特許庁空いてないので、そういうルールが書いてあったり、あるいは未成年だったら単独で法律行為できませんよ、いうことを書いてあったり、まあ、成年被告権人制度とかね、そういったことを一般的なルールが書かれてあるっていうのがこの1条から28条。これは、まあ、多少もちろんね、どの規定にもその存在意義ってものがあるから、存在の理由趣旨というものがあるんだけども、ただそれっていうのはそんな大したことじゃないんですよ。大した理由じゃないから、言ったらもう争いもないんです。人為的な取り決め、人が決めたルール、ゲームのルールと同じようなもんです、ね、手続きの末日が土曜日や日曜日や祝日だったら翌営業日までできることとしますって決めたら、別にそれ文句言わないですよ、誰も。別にだから争いもないから判例なんかないし、対して、ね、そこにケンケンガクガクなんか論点持ってきて論じるような学者さんたちもいない。ということはですよ、試験で、ね、皆さんがやらなきゃいけないのはっていうと、まあ、条文通りに、まあ、それを理解してて、まあ、せいぜいちょっと青本で解説がついてればその辺、青本っていうのは築城解説というものなんですけど、まあ、それぐらいのことですと。で一方で次の29条から39条は登録要件というグループなんですけど、この登録要件のグループは、まあ言ったらその発明が特許になるかどうかっていう要件ですから、出願人としても当然必死ですし、で審査官としても当然慎重に判断しますよね。ですがきちっと審査官がこのように判断しますっていう基準を定めた審査基準なんかもありますし、でそこに当然判例なんかもあります。で当然そこは、まあ、こうケンケンガクガクされているような基本書なんかもあるので、まあ、勉強していかなきゃいけない範囲というものは割と広めになってきますね。深さも深い。でそういった形でテーマごとによって求められる深さが違うんですね。ですからそれに合わせて傾聴をつけていくということがまず大事なんです。ですから法律はなんとなく、ね、大事なところを太文字で書いてくれてるわけじゃないし、ね、A ランク B ランク C ランクの分け方をしてくれてるわけでもないんだけども、でも実際皆さんが短期で合格しようとすると、求められる深さに合わせて傾聴をつけなければ時間はいくらあっても足りません。ですので、まあ、そういった形でちょっと病状分を不平等に扱っていくっていうことを実施しています。で具体的にまあそれをどういうふうに実施しているのかってことをまあ最後にちょっとお話したいと思いますね。まず入門段階では条文をまあ勉強するだけではなくて、当然条文プラスアルファが必要なんだなっていうことがまあこの表でわかるわけですよね。あ、一部基本書必要なんだな、審査基準も必要かもしれない、判例も必要かもしれないっていうことがまあこれでわかるわけですよね。でも判例集、まあ判例集はね一冊は必要ですけども、ただ基本書って言われるもの世の中にいっぱいあるわけですよ。本屋さん行ったらいっぱいありますよ、それ全部やるのゾッとするわですよね。で審査基準、特許庁のホームページからダウンロードできますから、まあ一回ね見ても見られるといいと思うんですけど、印刷ボタンを押すべきじゃないですよ、後悔しますから。めっちゃ出てきますよ、それぐらい多いんです。だけど試験範囲で必要なことって本当にわずかなんですよ。ですから
条文プラスアルファが試験範囲なんだから、そのプラスアルファをこのレシピという補助教材ですね、これにまとめて、これをまあテキストと並行して使っていきましょうなんですね。それがまず一つ私のノウハウです。でこれはまあ後ろに展示しますからちょっと見てもらったらいいと思うんですけど、こういうちょっと理系の方だと割とこうフローチャートだと理解しやすいとかがあるんで、審査基準とかをちょっとフローチャートにまとめたり、こういう典型的な場面をこう図で表したりとか、まあ、そういうようなことをやっています。まあ、板書って言ってこのノートみたいなもので書いたりとかして説明もするんですけども、まあ、そういったような形のものをまず使うということで形状をつけてますね。必要なところだけを集約していくってことで、あとやっぱり私のクラスの特徴でもあるんですけども、冒頭でね、難しいことを分かりやすく説明することがまず講師の役割だと。でもう一つは自宅の勉強時間も含めたプロデュースをすることが大事なんだっていう話をしたと思います。で皆さんが最終合格するまでに大体必要だと言われているのは1500から2000時間が一番マストですね。早い人でも1500時間ぐらいですかかります。でその中でベーシックコースで受講されるとしてもやっぱり300時間ぐらいなんですよね。ということは圧倒的に自宅学習の時間が必要だ、そこがやっぱり主になるってことは当然わかると思います。だから講義に来てたら自動的に受かるものではなくて、やっぱりそこをいかにきちんとお家で復習ができるか習得できるかってことが大事なので、まあ、特にその担当基礎力完成講座に入った時には非常にその毎日何をどのくらいやればいいのか、特に科目も多いし勉強量も多いので、1週間に1枚こういったスケジュール表というものを配布してます。これまあ直近 の, 18合格だから今ちょうど走ってるものなんですけども、どういうふうにこの日付が全部入ってるんですね。で1週間は一応6日にしてあるんですね。土曜日が講義ですから、だから土曜日はもう講義だけで大丈夫なの で金曜日までなんですね。で毎日何をしなきゃいけないか、過去問の指示とかそういったようなものもしてますし、であとやっぱり効率的に進めるためには特許やってる時も少しそれに対応する他の法域も一緒に見た方がいいとか、条約を絡めた方がいいとかっていうこともノウハウであるので、そういうところも含めて入れています。でただ皆さん社会人なので当然まあ1日はねできないっていう日もやっぱり出てくるんですよ。でそうするとだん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 停滞してどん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 ずれていって、で結局本試の日までに終わりませんでしたなんですよね。で多分ね担当試験失敗する方の多くはそのパターンです。よく皆さんはやっぱり時間が足りなかったとか、でこの時期できなくてで調子崩してしまって終わりきらなかったとか、そういうこと言われるので、なのでやっぱりスケジュールはちょっとやっぱり緩めに作るに限るんですよね。で調整日を1日設けているので、だからどこかでこう停滞したものを金曜日までにできるだけ終えてもらいたいというまあ調整日ですね。で土曜日の講義に間に合わせてほしいというまあスケジュールです。でこれをまあ本試験の前日までのものを作って配布してます。で今日もだから今日はねもう年末なので年始の分まで配布したんですね。2週間分、次6日ですから、来週のちょっと水曜日はあるんですけど、まあ、基本的に6日ってことになるので、まあ、5日までのスケジュール配布したんですが、ただ皆さんのモチベーションのために一気に全部配布しないんです。毎週そのスケジュール、次のスケジュールをもらいに来ることが一つはモチベーションになるので、毎週1枚、だからうちのクラスすごいですよ。この時期になってもすごい出席率ですよ、このクラスはだいたい100人以上はここ入るんですけど、で大体登録うちの春生ってベーシックは120名ぐらいいるんですよね、登録だと。でもこのクラス結構ねいっぱいなんですよ今の時期でも、でやっぱり受講生の方に聞くと、まあ、毎週次のねスケジュール別に楽しみじゃないんですけど、勉強しなきゃいけないスケジュールだから、だけどなんとなくやっぱりそれもらわないと不安みたいなね、そういう感じになるみたいで、高い出席率を保っていられるのはまあ、このスケジュールも一つあるかなと思ってます。ちなみに私自分が入門とか受けてた頃ってもう年明けになると半分以下でしたから、出席率、もうガラガラでしたよ、そんな感じだったので、やっぱりねついてこれることは私がペースを作らなきゃいけないと思ってるので、なのでスケジュールですね、これを使っていきます。
あとまあ最後にちょっと最後ね、細かい枝の話をしますね。今日まあ森と、ね、木と枝って話をしましたけど、その枝に対して、ね、今日条文っていうのは要件と効果で成り立ってますよと。で、要件っていうのは主体、客体、時期、手続きに分かれることもできる。で、条文の中でやっぱり担当で何が出るのかっていうと、ポイントがやっぱりそれぞれの条文にあるんですよ。主体が大事なものある。例えばこの4条っていうのは相続、さっき言ったように一般的なルールでしょ。ですから基本的にまだ内容の話に入ってないので、この主体は特許庁長官なんですけど、特許庁長官はっていうことが大事だったりするんですね。で、そういうふうにその主体のとこが大事だよ、客体のとこが大事だよ、効果が大事だよってことで、その条文の中でポイントになって主体がされるポイントをまあこの丸になってて、でその中でも特に何をチェックしとかなきゃいけないかってことをチェック事項に書いてある。これもだから自分の実習の中で条文を読んでいく中で、あ、主体大丈夫、客体大丈夫、効果大丈夫みたいな感じでチェックをして、まあ、最後仕上げていく。もう本当に最後の最後の細部のところですね、森を見て、入門で森を見て、で論基礎で木を見て、ね、森の形をもう一回確認して、で最後その枝 のところに入っていく。これがまあ法律の勉強の仕方 あのうまくね理解ができるコツかなと思っています。で、まあ、今日ね、あの私 その自己紹介の中でお話ししたように、やっぱり私も自分がそうじゃなかったから、法律系出身じゃなかったから、まあ、だから自分の目線で、まあ、皆さんよりかも本当にあの全然なんていうかできないさんでしたけど、当時はね。だけどもやっぱりあの私のね、一つやっぱり当時からのなんか強みというか、それはあの勉強法を考えたりとか、いかに楽して受かるかみたいな、そういうところに関しては多分人よりも長けてたんじゃないかなと思ってます。なので、まあね、時間の短縮の仕方、まあ、うまくその通勤時間でどういうふうな勉強をするのかとか、そういうことも含めてうちのクラスでは徹底していますので、そういうところがまあ高い、ね、合格率につながっていけてるんじゃないかなと思ってます。まあね、私もそうでしたから分かるんですけど、法律知識ゼロから始めるというのはなかなか勇気のいることじゃないかなと思うんですけども、まあ、その一つはね、やっぱり私が培ってきたノウハウをもう十分に享受していただくっていうことが、まあ、一つと、あとやっぱりその時は金なりじゃないですけど、時間はすごく大事なんです、ですからできるだけやっぱり決めたら早く始めてもらいたいなと思っていて、で特に開講までまだちょっと時間がありますよね。で今ちょうど走ってる春生の講義を先取るという形で受講していただけます、ですからぜひ開講日までには入門講座を聞き終えていただきたいな。最低でも特日終わった状態で来ていただければ、一発合格の確率はぐんと高くなりますんで、しっかり先取りを利用してもらいたいなと思ってます。だって開講日にね、初めましてで直前に始められる方って価格も高い上に、ね、今年の講義聞けないんですよ。それなのに高いんですよ。私はなんか反対じゃないかなってちょっと思ってるんですよ。だいたい洋服とかバーゲンになると安いでしょ、後になると。でもね、これレック反対なんですよ。 早ければ安いんですよね。ですからぜひ早く始めていただいて、皆さんにはもうこれ3月ぐらいのガイダンスだと言いませんけど、あんまりだけども、皆さんにはぜひ一発合格をね狙ってもらいたいなと思ってます。はい、では今日のね講義はこれで以上となります。また何かご質問や相談があればお声かけていただければと思います。では皆さんお疲れ様でした。